私の名前は南。外資系の商社でバリバリ働くキャリアウーマンだ。結婚3年目になるが、まだ子供はいない。今はまだ仕事に集中していたいからというのが夫婦での共通の見解だったためだ。しかし、夫の祐介は、お世辞にも仕事に集中しているとは言い難い。私が毎日のように残業をしてクタクタになって帰ってくると、祐介はさっさと帰ってきている。そしてソファーでゴロゴロしながらネットゲームに興じているというのがいつもの日常だからだ。もちろん残業ばかりすることが有能な印ではないし、むしろ残業なしで全ての仕事を片付けられているのなら、それは羨ましいほど仕事ができるということなのかもしれない。しかし、結婚前の祐介はそんなに有能なタイプではなく、むしろ努力の人といった感じで、私はそこに惹かれて結婚したのだが、最近では在宅勤務だからといって、一日中家でゴロゴロしていることも多い。私も在宅勤務はあるが、在宅とはいえ色々と忙しく、パソコンにかかりきりになってしまうのが当然だと思っていたので違和感があった。これは会社の違いだろうか、それとも祐介が真面目に働いていないのだろうか。私と祐介は財布を分けており、お互い必要な生活費を共同で出し合っている以外は、貯金や資産も別にしている。その毎月の生活費の支払いについては、祐介は毎月問題なく納めてくれていた。ならば、仕事ぶりに文句を言うのもおかしな話か、と私は自分を納得させていた。今日はかなり早く帰路に着くことができた。何せ数週間にも及ぶ海外出張の帰りだ。去年の末から計画していた大口の取引は成功。さすがの上司も仕事が終わり次第空港から直帰でいいと言ってくれた。私は久々の我が家を満喫するため、重たい荷物を引きずるようにして帰り道を歩いていた。時刻はちょうど祐介の定時あたりだろうか。彼が帰ってくるまでにはまだ時間があるだろうし、久しぶりに夕食でも作って待っていようかと思って自宅の窓を見ると電気がついている。おや？と私は首をかしげた。祐介がもう帰っているのだろうかと車庫を確認する。確かに祐介が普段乗っている車はきっちりと車庫に収まっており、彼の在宅を伝えていた。が、そんな事実よりも気になることがあった。私の愛車がないのだ。私の愛車は独身時代に買った高級外車だった。昔から車が好きだった私は、学生時代からバイト代を少しずつ貯めて新車購入の資金にしていた。会社員になってからもコツコツと貯金を続け、祐介と結婚する半年前にやっと現金一括で購入したのだ。長く大切に乗り続けたいと思っているため、忙しいながらも手入れやメンテナンスは欠かしたことはない。そんな愛車だが、さすがに海外出張にまで乗り回すことはできない。祐介は車には興味がないため、私の車についても何も言わなければ触ることはないと思っていたのだが、何かあったのだろうか。ひとまず帰宅するといつも通りソファーでくつろいでいた祐介が少し驚いたような顔で私のことを出迎えた。ただいま。おかえり。出張お疲れ様。帰ってたの？定時今くらいだよね。いや、今日は在宅で。そうなんだ。それより、と私は車庫を指さして本題に移る。私の車ないんだけど、何かあったの？実家で車が必要って言うから持って行ったんだよ。別にいいだろ。当然というような様子だ。しかし、車が必要なら祐介の車でいいはずだ。今のように在宅勤務が多いのだからなおさらである。義実家はここから数駅行ったところにある。義両親は私が結婚後も働いていることを疎ましく思っているのだということを隠しもせず、会うたびに、あなたが働いているから子供ができないのではと嫌みったらしく言ってくるような人たちだ。こういうのもなんだが、私の車を大切に扱ってくれるかというと、絶対に否である。それこそ我が子のように大切にしてきた愛車が、いつの間にか義実家に移されていたという衝撃に、私は思わず大きな声で祐介を問いただす。なんで私の車なの？祐介の車でよかったでしょ？
その言葉にムッとしたように、祐介の眉がピクリと動いた。なんだよ。俺の車は俺が出勤するときに使うんだから、無理に決まってるだろ。南は出張でいなかったんだから、南の車を持っていくのが普通じゃないか。それでも、連絡もなく勝手に人の車を動かすなんて変でしょ？そこからはもう完全に口論になっていた。しまいには祐介が立ち上がり、どうせ俺の車なんて国産の安い車だからどうだっていいって言うんだろ。なんて言い出す。そんなこと話してないでしょ？お前が無駄に高い車を乗り回してるせいで、近所でも俺の肩身が狭いんだぞ。そんなこと私に言われても困る。どんどん話が逸れていっていることに気がついた私は、とにかく自分の車を確認するために義実家に向かうことにした。部屋を後にするときも、後ろからなんだかんだと祐介がわめく声が聞こえたが、今はひとまず気にしないことにした。出張明けの疲れた体を引きずるようにして電車に乗り込む。なんでこんなことになってしまったのだろう。そうして着いた義実家には確かに私の車があった。前に訪れた時には空だった車庫に乱雑に入れられており、ひやりとしたものの、ざっと見たところ傷などはついていないようだ。ただし、車内にはゴミが散乱しており、大切に扱われていたというには程遠いということが見て取れた。怒りが湧き上がってくる。このまま乗って帰ろうかとも思ったが、どうやら鍵は車内にはないらしく、ドアが開かない。私はため息をついて、義実家の玄関ベルを鳴らした。こんばんは。急にすみません。南ですけれど。あら、南さん。本当に急ね。どうしたの？貼り付けたようなニヤニヤ笑いの義母が出てくる。本人は愛想笑いのつもりなんだろうが、内心の私への反感がそのまま顔に出てしまっているようで、どうにもこの人のことは好きになれなかった。祐介が私の車をお貸ししていたようなのですが、出張からも戻って私も車が必要になりますので返していただこうかと。鍵をお返しいただいてよろしいですか？そこで義母がきょとんと眉を上げた。あら、あの車は祐介が私たちにくれたものですけど。くれた？ええ、そうよ。遠い病院に通院になるから、また車が必要になるわって言ったら、あの車を置いていってくれたの。あら、あれ南さんの車だったの？ええ、そうです。私の車です。お母さんたちに差し上げることはできません。あらやだ、困るわ。明日もお父さんの病院があるのよ。わざとらしく驚いてみせる義母。ねえ、南さん、ケチくさいこと言わないでちょうだい。いいじゃないの、車の1台くらい。私たちにちょうだいよ。車の1台くらい？私は怒りのあまり、目の前が真っ白になったような錯覚を覚えた。あの車は私が必死に貯めたお金でやっと買った。本当に大切な1台なのだ。同じ車種のさらにハイグレードなモデルを用意すると言われても、私は愛車を選ぶというくらいには愛着がある。それをそんなにも簡単にちょうだいったなんて。怒鳴り散らしてしまいそうな自分を必死で押さえつけて、私は低い声で答えた。無理です。そういうわけにはいきません。どうしてなの？南さん、あなた稼いでるんでしょ？車なんてまた買えばいいじゃない。最終的に言いたいことはそれだったらしい。自分たちの言うことを聞かず働き、金を稼いでいるのだから、車の1台くらい献上しろというのが義実家の主張のようだった。それからの話し合いは紛糾した。いつの間にか呼び出された祐介や、仕事から帰ってきた義父も参加したものの、私以外の全員が車くらいを連呼していて、私は気が狂いそうだった。そうして私は自分の頭の奥で、ぷつりと何かが途切れるような音がしたのを聞いた。これが堪忍袋の尾というやつなのか。お腹の底から引き絞るような大きなため息を吐き出してから、離婚してください、と静かに言った。祐介は案外余裕の表情だった。ああ、そう。離婚ね。いいよ。南が納得してくれないんだったら仕方ないよね。それを尻目に、私は常に持ち歩いていた書類を1枚取り出した。
そのついでにスマホをこっとりと机に置く。そう、それじゃあなたの財産はもらうから。それは私と祐介が結婚する前に取り決めた約束事についての契約書だった。その内容というのは、お互いの財産に手出しをしてはならないというものだ。結婚前、結婚しても財布を分けたままでいようと考えていると言ったところ、私の会社の上司が、財布を分けるなら、お互いの財産については徹底的に不可侵にした方がいいとアドバイスをしてくれた。この書類はそのアドバイスに従って作ったものだ。もしもこれが破られた場合には、手を出した方の財産をすべて相手に渡した上で離婚に同意しなければならないという契約になっていた。祐介と義両親が顔を突き合わせて書類を読む。きちんと公的な書類として効力を持つように叱るべき処置がしてあることを確認した義母が、何よこれと大声を上げる。こんなデタラメな書類、祐介が同意してなきゃ意味ないでしょ？きちんと婚姻届を出す前に、祐介さんからは同意をいただいていますよ。覚えてないわけないわよね、祐介。書類にはきちんと祐介の署名が入っている。見れば祐介は顔を真っ赤にして、震えながら書類を読んでいた。その様子では、この契約のことなどすっかり忘れていたのだろう。私がこの取り決めを交わしたいと言い出した時も。ああ、ギャンブルとか投資とかする人は、相手の財産にまで手を出すって言うもんな。俺はどっちもやらないから別にいらないと思うけど。と、人事のような様子だった。投資に関しては私が将来的に考えているから、もしもの場合ね、と言ったので、自分にだけ有利な契約と思い込んでいたに違いない。しかし、車は立派な資産だ。それを勝手に動かした上に他人に譲渡しようとしたというのは、完全な契約違反にあたる。じゃあ、この契約通り、あなたの財産はきちんといただくから。そうかよ。ダンと足を踏み鳴らして、祐介が苦し紛れの怒鳴り声を上げる。だけど、残念だったな。俺には貯金なんてないし、お前が思ってるみたいな財産なんてないんだよ。私はあっけに取られてしまった。貯金がない？そんなことをどうしてそんなに偉そうに言い放つことができるんだろうか。それに、祐介の発言は完全に見当違いだ。何言ってるの？あなたには立派な財産があるじゃない。は？この家もこの土地もあなたのものでしょ？建て替えの時に頭金を出したから生前相続したって言ってたでしょ？そう、もともとの義実家は築年数の経った日本家屋だったのだが、老朽化が進んでいたため、私と祐介が結婚したタイミングで建て替えをしたのだ。そして、その時はまだ真面目に働いていた祐介が頭金を出したのである。その支払いの関係もあり、義実家の土地と不動産の所有者は祐介の名前になったというのを私は聞いていた。私たちの住んでいる家は賃貸であるため、財産扱いにはならないというつもりだったようだが、郊外とはいえ、都内のこの立地の土地だ。価値とすればそれなりのものになるのは明白だった。お前、まさかこの家まで取り上げるつもりなのかよ。ええ、当然。だってここに書いてあるわよね。相手の財産のすべてをって。義父は祐介と同じように顔を赤くして、義母は顔面を蒼白にして、どちらも今にも崩れ落ちそうな顔で祐介を見ている。そうして今にも噴火しそうなほど興奮した祐介が立ち上がり、書類をつかみ上げ、ビリビリと破り出した。しかし、その書類は原本ではないため、いくら破られても痛くも痒くもない。私が平静でいるのが気に食わなかったのだろう。とうとう私に向かって手を伸ばし、襟首をつかもうとしてきた。そこからの祐介の罵詈雑言は聞くに耐えなかった。義父母も大して止めようとはせず、私はただ暴力を受けないようにするのに必死だった。すでに話し合いの手をなしていないと気づいた私は、また後ほど連絡しますからと叫び、逃げるようにして義実家を後にした。このまま家に帰るわけにもいくまい。幸い玄関先には数週間の海外出張の荷物がそのまま置かれている。それだけを回収して私は
祐介の手の及ばない会社近くのビジネスホテルに身を寄せた。私の手には、祐介の暴言や暴行をしようとする様子をしっかりと録画していたスマホが握られていた。その後、弁護士を雇って、私は祐介に対して訴訟を起こした。祐介と私の離婚は無事に成立。書類も効力を持っていたため、祐介の持っていた資産は、義実家の土地や建物を含め、すべて私が所有するということになった。元義両親は、せめて賃貸にしてくれと懇願してきたが、当然そんな要求を受け入れるはずがなかった。せめて祐介が私に手を挙げようとした時に止めていてくれれば、その言葉に従う気にもなったかもしれないが、あの時この二人はおろおろとした様子を見せるばかりで、祐介を止める素振りどころか声をかけることもしなかったのだ。もしも怒りのままに祐介が私に危害を加えていたら、そのままそれを見守ったということだろう。そんな相手に気遣いをするつもりはなかった。私は所有することになった土地をすぐさま売りに出した。郊外とはいえ都内、建て替えたばかりの建物付きの土地である。予想よりもずっと早く買い手が見つかった。義両親たちはそれでもしばらく居座ろうとしたが、予想済みだった私はいち早く司法に訴え、老人二人を追い出した。引っ越しを余儀なくされた義両親は、年金とシニア雇用の給料で家賃を支払えるアパートを見つけることができなかったらしい。家賃の安い地方へと居を移し、突然知り合いも頼れる人もいなくなってしまった環境に四苦八苦しながら生活していると風の噂で聞いた。一方私は離婚後に引っ越しをした。今よりも職場に近い場所にマンションを借りることになった。通勤に車を使うことはなくなってしまったが、家事や祐介の世話をする必要がなくなった分、休日や退勤後にゆっくりと車に向き合うことができるようになった。祐介は二人で折半していた賃貸の家賃を支払うことができず、これまた義両親と同じく地方に引っ越しをすることになったらしい。まあ、本人曰くの在宅勤務がメインであるということなので、仕事には支障は出ないだろう。出たところで、今更私に何の関係もないが。次の休みの日にはドライブにでも行こうと思っている。大切な愛車のエンジン音を恋しく思いながら、私は帰路に着いた。